まずは、私の実践なんですが、2003年に私耳音楽というタイトルの即興演奏を発表したことがありました。この中には実際に演奏したことがあるという方もいらっしゃるかもしれないんですが、ここでもう一度演奏してみたいと思います。長くないので、でこの作品はみんなで一緒に演奏できるというところがすごくいいところなので、ちょっとお付き合いください。耳の音楽タイトルなんですけれども、自分の耳をこう触っているとですね、かなり大きな音が聞こえると思います。その触っている音ですね。で例えばこの耳の殻をこう閉じるようにしてですね、トントンと指でトントンとノックしてやると、軽くノックしているだけなのにドルドルっていう非常に、迫力のある音がいたしますし、爪でこすっていくとこうガリガリとこすっていく、これもかなり大きな音が聞こえると思います。またグーッとこう手で押さえつけていくと、なんかこう手持続する低音がおーっていう感じで聞こえてきたり、軽くこんな風にしてこう覆いかぶせるようにすると、空気の音か何かでしょうかね、シャーっていうちょっと高音のような音が持続したりするのが聞こえる。またちょっとその指先が髪の毛に当たったりするとチリチリチリっていう音も味わうことができます。このように耳や耳の周辺を触ることっていうのは、すごくさまざまな音が自ら作り出せるので、これで即興演奏をします。この即興演奏の一つの特徴は、自分にしか聞こえないですね。自分にとって非常に大きな音が聞こえる音楽ではありますが、他人に聞かせることはできません。録音もできません。そのような音楽です。ちょっとやってみたいと思いますけれども、他人に聞こえるか、他人に聞かせることができないので、この場にこれだけの人数がいても同じ部屋で同時に演奏するということが可能です。このような音楽はなかなかないと思ってるんですけどね、やってみたいと思います。演奏時間はですね、特に決まりはありません。決まりはありませんが、一緒に皆さんで演奏するので、あまりこう演奏時間に個人差が出てくると、ある人はすぐにやめてしまい、ある人は一晩中やるかもしれないので、なんとなく3分程度というふうに決めさせていただきたいと思います。ただし3分経った時点で私が3分経ちました、やめやめとかっていうのは、ちょっとこう音楽的にこう美しい終わり方ではないと私は思っていますので、大体3分ぐらい経ったら皆さん自主的に演奏をやめてください。で、もちろん個人差があると思いますから、早く終わった方は一番最後の方が終わるのをちょっと待ってあげてくださいね。で、私がここから皆さんの姿が見えますので、全員演奏が終わったなと思ったらこの演奏を終わりたいと思います。で、この時に一つ、心がけてほしいことがあります。それは何かというと、自分にとって面白い音楽、いい音楽、これ評価のこととつながるんですが、自分にとってすごくいい音楽を作れるように心がけてほしいんです。他人に聞かれてませんから、聞いてるの自分だけなんで、どんなことをしても大丈夫ですから、自分が満足できるという音楽を演奏してほしいと思います。で、それがこの作品のとても大事な点だと思いますね。じゃあ耳の音楽という即興演奏、みんなちょっと一緒にやってみましょう。
ありがとうございます。